はい、6月3日土曜日ウィークエンドライブの最終のセクションです。よろしくお願いいたします。まあ最近の写真でも私は、なんか笑ったとか失笑したんですが、バイデン大統領が空軍士官学校の卒業式に出席して演説した後につまずいて転んだという写真が出てましたよね。それがね、いかにもだなと思うんですが、これ、読売新聞の記事です。壇上でつまずき転倒したバイデン氏、ホワイトハウス、大統領元気だ、高齢不安払拭に躍起。米国のバイデン大統領80歳は1日、コロラド州で空軍士官学校の卒業式に出席した際、壇上でつまずいて、前のめりに転倒。ホワイトハウスは直後にツイッターで、大統領元気だ、政治上には砂袋があったと釈明し、高齢不安の払拭に努めたと言うんですが、バイデンさんの転んだっていうのはもうしょっちゅうあって、大統領専用機に乗り込む時のトラップで、一度ならず二度三度って転んだこともあったりとか、それからこの前映像で見たのは、自転車に乗って、確かホワイトハウスの近くを走ってたんだと思うんですけど、停車したエルドに倒れてしまったりとかですね、転倒がものすごく多いんですよ。それはもう年寄りのこれは典型的なパターンですよね。だからそれ大丈夫かなという気もしますが、私は基本的に頭だけじゃなくて足腰も基本的に非常に弱ってるんだというふうに思うんですよ。だとしたら、先ほど言ったように80歳、あと2年勤める82歳ですから、そういう方が次の選挙もう一度出ますと、これがこんな非常識な話はないわけですね。万が一これで再選されれば、バイデンは間違いなく次の4年間のどっか途中で倒れても、大統領としての執務はできなくなりますよ。だったらとカマラ・ハリスが自動的に副大統領から大統領に昇格するということでしょ。あんなね、体は頑丈かもしれないけども、カマラ・ハリスみたいな、またあんなバカ女がですよ、アメリカの大統領になるとなったら、これはね、とんでもないことですよ。私はそういうことも込みで、アメリカ国民が次の大統領をよく考えて、選ぶ必要があるんだというふうに思いますが、ちょっと話長くなりましたが、山口さん、バイデンさんについてはどのように見てますか？まあ、その81歳ですよね、それで、お年寄りがその膝が上がらなくなって、よくまあ立ちこけしたりね、そのちょっとした縁石の登れなくて転んだりしますよね、お年寄りは。ただ、それは本人が痛いだけで済むんだけど、私は脳みその中がね、ちゃんと機能してるんですかってことについては、実はさまざまな疑惑があるんですね、彼なにるつほど。いて。だから、まあ、体が衰えても呷責としてる、例えば90何歳でね、首相をやったマハティールさんみたいな人は、そうですね。違和感はなかったですよね、90歳を超えていても。バイデンについては、例えば、自分の名前を間違えたりね、それから、自分が250年生きてるって言ったり、そのもありまもうした。なんかな、失言というよりは、もう、ある種のいわゆる地方の症状が入ってるのではと疑われるようなことがたくさんあって、たくさんありまそすうよいうね。人が、例えばこの間、G7 広島サミットで、原爆資料館に入っていく映像がありましたよね。後ろを、米軍の核のフットボールっていうね、いわゆる核のボタンを持ったやつがついてくるんですよ。あれを見たときに、バイデンがその正常な判断力を失って、核のボタンを押すということは絶対ないと言い切れるんだろうかというすごく不安になったんですね。ですから、普通、これアメリカのためだけじゃありませんから、超大国のリーダーは。もういいでしょうと。別に共和党が勝つか民主党が勝つかじゃなくて、
民主党の次の候補はもうバイデンじゃなくてまともな人いないんですかという、なんていうかな、もう本当に心からもうまともな、思いますよね、効果心配しないでいい人を選んでほしいと思いますね、まずね、最低限ね。ところが何人か声を上げてるけど、今やはり圧倒的にバイデンが、まあ、指名争い的に言えばリードしている。もうアメリカって本当大丈夫かなって思っちゃいますよね。もうこの後取り上げますけど、共和党は次々といろんな人が候補者として出てきて、それなりの人なのに、なんで民主党こんなに人がいないのっていうぐらい誰も出てきませんよね。本当に驚きますよね。どうなってんだろうなと。もう民主党もで、そもそも党が極左に完全に仕切られてるから、バイデンさんってパペットみたいなもんじゃないですか。だって結局は言わされてる、何の力もなくて、普段こんなこけてしまって笑いを取るだけみたいな、ね、とんでもないと思いますけど、で一方で、あ、どうぞ。1個だけ正確に言うと、はい、アメリカの民主党が極左が支配しているのではなくて、アメリカの中道の塊が一番大きいんですね、はい、ところが今は極左がものすごくこう発言力を増しちゃってる状態、はいはい、そうですね、うん、バイデンはその党内で例えば高齢であることとか、あれはハンター・バイデンの疑惑とかがあって、そもそも大統領選に出るときに不適切だという党内で不安視することがあったときに、極左を呼び込んでその大統領選に、まあ、出て勝ったわけですね、はい、だからバイデン政権が、その極左勢力に、相当なんていうかな、気を使わなきゃいけない状態になって、はいはい、だからアメリカ民主党全体が極左化しているのではなくて、うん、バイデン政権が特に、民主党内の左派の言うなりになっているというのが正確な言い方です、うん、さあその一方の共和党は次々と候補者が出て大統領選挙出馬を表明、ペンス前副大統領出馬へ、クリスティ前知事も、米メディアは5月31日、ペンス前、副大統領63歳とクリスティ前ニュージャージー州知事60歳が2024年大統領選挙の共和党候補者指名争いへの出馬を6月上旬にそれぞれ表明すると報じた。指名争いでトランプ前大統領76がリードする中、多くの州分を抱えるトランプ氏を敬遠する保守層の取り込みを狙うと。取り込みを狙うはいいけど、デサンティスいか、名前はパッと挙げるだけでもう5、6人いるんじゃないですか、この2人も入れれば。そうするとね、ざっと言いますけども、共和党の大統領候補でざっと言えば、トランプが今 50% ぐらいの支持を得てて、第2位のデサンティスが 20% ちょっとですよ。あとみんな一桁ですからね。ということは結局はもうトランプ対デサンティスという、まあ、一騎打ち、党大会まで行くのかどうかしてませんが、その可能性非常に高いと思うんですが、それでもなお次々にその出馬表明するのは、これはどういうことなんですか。副大統領ね、狙いにしてはちょっと数が多すぎやしませんか。どうですかこれは。2つの側面があると思うんですね。1つは、例えばニッキー・ヘイリーさんのように、まあ、今回大統領にはならないよねと、はい、といずれはなりたいよねと思う人が、大統領選を半分ぐらいまで戦うぐらいは資金力が、目処がついたら出るっていうパターンがあるんです、うんうん、大統領選でいきなり大統領になる人よりは、何回かチャレンジしてから大統領の座をつかむ人の方が多いですから。なるほど、うん、1つところがね、共和党の場合もう一つは、トランプ対反トランプという共和党内での激しい戦争が今でも続いているから、はい、トランプを次勝たせない、その共和党の統一した大統領候補にしないために、うん、
その反トランプ陣営がやることというのは戦略として2つあって、はい、絶対に強いやつに力を集中するというやり方と、はい、それから複数出してそれを後で一本化するというやり方があるんです。なるほど。そうすると例えばペンスという人とか、これはもう反トランプなんです。まあ、はい、簡単に言うと、トランプ大統領時代の副大統領なんだけど、その後の言動を含めて完全に反トランプだとみなされてます。そうですね。はい。それからニュージャージー の州知事もそうだし、それから僕の見方ではディサンティスもそうなんですね。反トランプですよ、はい、反トランプというのは軍産共同体とか米軍の軍関係者とかの、兵器を作る人たちとか、あるいは国際金融資本とか、そういう、あるいはメディアとか、そういう人たちに近い人たちの勢力が、そういう反トランプの人を複数出して、最終的に一本化しよう、うん、なぜかとディサンティス対トランプだったら、トランプは勝っちゃうんですよ、今のボリュームから。はい、そうです。うん、ディサンティスが引っ張ってこれない人を引っ張ってこれる人を、要するに少しずつでも、後で合わせちゃおうということで、反トランプの人の出馬が僕は乱立していると見ています。なるほどね。ただ、支持率の 50% をトランプが現状で超えてるということが非常に大きくて、しかも裁判があったり、起訴されたりしても、逆にトランプへの支持とか政治資金が集中してるっていう事実があるじゃないですか。これはもちろん反トランプの人たちはその一方でたくさんいらっしゃるのは事実でしょうが、ただトランプに対するその、まあ、集中というか、まあ、熱狂的なファンみたいなものなのかもしれないけど、これは逆に言うとそう簡単に崩れないんじゃないのかと。どういう戦術を取っても、僕はデサンティスにしてみればまだ44ぐらいでしょ。それであそこフロリダ州は再選以降、知事選は再選以降3選目はないからということで出てきたんでしょうが、しかし私はあれだけの能力と人気あるなら、逆に1個待って4年後の次の選挙、大統領選挙に出た方が確率的にはすごく高くなるんじゃないかというふうに私は思うんですけど、それでなお1回だけでも手を挙げておくというのは得策というふうにこれは判断したんでしょうかね。それはそういうことなんですか、これは。というかね、もうなんていうかな、もうトランプは出馬宣言は実は終わっていて、はいはい、他何人か出馬宣言をしている中で、そのこのままいったらトランプが共和党の正式な大統領候補になっちゃうわけですよね。はい、これはどうやって止めましょうかっていうときに、まずはディサンティスをぶつけてみたわけです。で、これについてはもうディサンティスが大統領選に出るってことはもう1年以上前から分かってました。1年半前から分かってたと言ってもいい。はい、だけど、ディサンティスが思いのほか伸びないんですよね。うん、でディサンティスも今回なれるかどうか別にして、彼はいずれなろうという野心はあるけれども、はい、今回出とくべきだと自分は思ってる節があるんですね。それを後押ししているのは反トランプグループなんです。なんでかというと、はいはい、ディサンティスが出なかったらトランプが勝っちゃうから。はい、でそういうふうに見ていくと、ディサンティスの人生を考えたら今回出ない方がいいんですよ。だけど、ディサンティスを支持する反トランプの人は、うん、ディサンティスの人生よりもトランプが負けることが優先だから、はい、まずは反トランプの旗頭としてディサンティスを、まあ、立候補させて、それでも勝てそうもないから、小物をより集めて後でディサンティスに寄せようとしてんだろうっていうのが私の見方です。なるほどね、なるほどね。うん、時間があと15、6分ぐらいになりましたので、ちょっと最後のちょこっとやりたいんですが、例の静岡県の川勝知事です。月刊花田のこれまた6月1日のツイートです。工事未着工の静岡県川勝知事、一貫してリニアに賛成しているという記事を紹介し、先月31日開かれた総会には静岡県の川勝平田首相が初めて出席し、環境への懸念について解決を求めた。
静岡川勝知事、静岡県を一貫してリニアに賛成している、環境問題を合理的に解決すれば何の支障もないということ、リニアの成功に向けて協力したいと、こういう嘘800号で平気で言うのがこいつの特徴なんですよ。何が一貫して賛成的と、嘘ばっかり言うんじゃないよという、もう川勝に関して言えば、これまた私ずっと怒ってるんですけども、だけどこれはあの国家プロジェクトについては、あの要するにその静岡県部分の、まあ、たった 8.9 キロしかないわけですよ。ほんのちょっとかすめてるだけです、はっきり言えば。ほんのちょっと、駅も何もできるわけでも何でもない。だけど水がどうたらこうたらっていっぱい難癖だけをつけて、それ全体の工事着工できないようにしてるわけですから、27年の開通なんてもう全然もう無理、あとどのくらいかかるか もう検討つかないところまで行っちゃってるじゃないですか。その一方で中国のリニアが着々と動き始めてるわけですよ。で、私はこれを断言しますけども、川勝は明らかに中国のリニアを先行して、完成させて、で世界中にこの一番最初に売れたリニアは世界中いろんなところで取引があるでしょうから、中国の先行させるという狙いのもとに、私はあの日本のリニアの着工を無理邪魔してんだろうと、私はそのように思ってますけど、このあたりは山口さんはどういうふうに見てますか？もうあの加藤さんと 100% もう全く同じ見方をしてる。あ、そうですか、はい。それで一つだけ強調しておきたいのは、はい、上海万博の時に、はいはい、日本のありとあらゆる知事の中で最も、上海万博に例えば何回も行ってたくさんの県民を派遣したのが橋本徹と川勝平太、この2人なんですね。そうです、そうです、はい、その通りです。で、要するに日本に対する中国の侵略っていうのは一番簡単な地方自治体レベルから先行してしまっているということを、はいはい、まず皆さんにぜひよく理解していただきたい、はい、だから、はい、今、加藤さんがおっしゃった川勝のいわゆるリニアの、まあ、竣工の妨害工作は純粋に中国のためなんですよね、はい、ということは林芳正もそうだし、川勝平太もそうだし、上海電力日本の最初の、参入の形を作った橋本徹もそうだけれども、うん、中国におもねるいわゆる首長、政治家、外務大臣、うん、知事というのが、うん、もはやそれは日本人なんだと、うん、私たちの敵は日本人なんだと、うん、をもう心して、もうそういう時代がもうすでに来ているんだと、これをインベージョン、侵略というんだと、うん、いうことをもうよく理解していただきたいですね。それで川勝について言えば、リニアは静岡県を通さない、松本市経由の遠回りをさせろという計画を持っていて、すでにそれを、水面下でそういう提案をしているという説もあって、こうなったら決定的にもう中国のそのいかさまなね、広州と上海という間を結ぶ、まあ、いわゆる営業ベースと言いながらね、もう全然短いものなんだけれども、営業運転という意味で中国が日本に先行してしまう可能性を固定化したいやつが、日本で知事をやってる。なるほど、はい、うん。静岡県民はね、もうよくよく知事選挙、あるいは政治家の選挙に参加するときに、日本全体の力を弱くしているのはオタクの知事なんだよということをね、うん、特に言ってほしいですね。全く、はい。あの上海万博で思い出したけども、川勝平太は三千数百人も引き連れた。その三千数百人の数字の根拠は何だか分かりますか？富士山の高さで、ね、富士山の高さの数だけ連れて行ったって、そういうね、遊びみたいなことやって、で習近平にごまするわけですよ。そうやって、それで習近平に一帯一路政策は静岡県からやりますって、で実際にそういうことを着々とやらせるわけです、市町村に。これはね、これは全く中国のインベージョンと言わずして何なんだというぐらい、静岡においては
全くそういうことが先行している。その先頭に立っているのは知事本人でリニアの妨害をするということなんですよ。この図式はもう何もか最初からも何にも変わってないんですよ。私、その川勝が出るにあたっていろいろちょっと実は推薦したい人がいて、僕まだ静岡にいましたから、でなんとかこっちの方が絶対いいなと思ってある財界の大物のところに、その話をしたらですね、いや静岡県知事は静岡県生まれじゃないとダメなんだよ加藤君とか言うんですよ。そうかなと思ったなんてことない。川勝は京都でしょ、京都生まれじゃないですか。静岡とは何の縁もゆかりもないですよ。でそうやって騙すんですよ。でそれで旗振ったというか後押したのが鈴木自動車の会長ですよ。で鈴木自動車がそれ全面的に関与してくるわけですから、もう最初からこの知事はうさんくさかったんですよ。でその時はまだリニアがどうとかいう話は表には出てませんでしたけどね、結局まあでもそういうことだったというのがはっきりした。そうするとね、中国美中派知事っていうのは別に静岡だけじゃなくて東京だってそうでしょ、沖縄だってそうじゃないですか。で日本中 の拠点、大阪もまあそう言ってもいいと思うんですけど、拠点になるような知事がみんな美中派知事だっていうのはね、これはもう間接侵略以外の何者でもないですよ。もう着々と中国の意のままに動いてるだというふうに考えたら、本当にそれで外務大臣がそうだということを考えたら本当に恐ろしいことだなというふうに思いますよね。1個ね付け足しさせていただくと、川勝平太という人は、毛沢東全集を何回も読破したという、まあ、毛沢東主義者なんですね、はい、そして本人が公言してますよね、東華圏は、去年の3月ぐらいからだと思いますけれども、同性パートナーシップ宣誓制度っていうのを始めてます。はあはあはあ、要するにね、ジェンダー平等、LGBT とか、いや同性婚とか、それについて、はい、その突っ込んだ、要するに他の自治体よりも先行してね、例えば東京だと渋谷区とかね、杉並区とか、そういう次元ではあるけれども、はい、県全体としてこれ突っ込んでいくっていうのは、うん、まあ、かなり、先鋭的なんですね。で静岡県のホームページには、レインボーの旗が飾ってあって、うんうん、パートナーシップ宣誓制度をスタートしましたと誇らしげにやってるんです。なるほど、うん、そして性別とか階級とか貧富の差とかで社会を分断しようというのが毛沢東主義の根本ですから、はい、共産主義者とか毛沢東主義者が LGBT に熱心であるということと、川勝平太が知事をやってるということは無関係じゃないということです。なるほど、なるほど、うんうん、なるほど、ね、本当にだから社民党共産党熱心ですよね、本当にこういうことに。でも一つは日本という国を破壊しようって、日本との伝統文化を破壊しようということも当然それに含まれてくるわけですよね、それこはね。そして静岡県は静岡県各地にこの関連する問い合わせ先を置いてるんですね。問い合わせ先、これが、ね、静岡県各地、静岡県庁だけじゃなくて静岡市、浜松市、沼津市、熱海市もこの関連の電話問い合わせ先を主要な自治体全部に置いてるんです。はあ、そうですか。という制度が静岡県ではこのパートナーシップ宣誓制度によって始まってるんですね。なるほどね。左翼の共産主義者とか左翼の弁護士とかがぶら下がって、うん、まあ、甘い資料を吸うわけですよ。なるほど、なるほど。だから一見ね、リニアモーターカーと LGBT と無関係に思えるけど、毛沢東主義ってくくりにしたら、これ全部つながってくるってこと。なるほど、そうすると、LGBT 法というものが国会では成立してないけども、まあまあ、埼玉県もその最たるもんでしょうけど、主たる県では先行していろんなことが始まってるという、そういうことですよね、これはね。それはだから、その橋本徹のところに上海電力が行った、うん、川勝平太のところでリニアを妨害している、うん、それから例えば沖縄県の玉城デニーのところで一国二制度という、これはみんな中国がやってほしいことばっかりですよ、ね。なるほど、うんうんうん、共産党と、まあ、共産主義者というのは、
今ある社会を破壊するということが共産主義革命の近道だという意味で、これはみんな同じだから、なるほどね、今ある社会を一番ぶっ壊す、日本は一番壊しにくい、日本、大和民族が天皇陛下の下で、むつまじく暮らしている、うん、これ一番グラグラ揺らすには、まず天皇陛下の男系男子継承、これを否定しちゃおう、これ LGBT であるの一番早いわけですね。そういう意味では、みんな日本が大嫌いな日本人と外国人が LGBT を入れ、リニアを止め、一国二制度といい、上海電力でインフラ、日本のインフラに侵略させてる。これ全部日本人がやってるということなんですね。だから私たちの敵は、もはや中国人に操られてる日本人の政治家だということなんです。だからそういう意味からもね、安倍さんが早い段階で、この LGBT 法案なるものは非常に危険だと。まさに男系男子で2600数十年やってきた日本というものを壊すものだということに気がついたというところがね、安倍さんはいろんなところで先見の明ということをよく言われるけど、 LGBT の危険性そこまできちっとかなりの前の時点で把握し認識してたというところが安倍さんすごいなと思うと同時に、安倍さんに近いと称する自称する連中は少なくとも一度や二度はそういう安倍さんのそういうお考え聞いたことあるんじゃないですか。どうなんでしょうか。それが保守主義を名乗ってでやってることは、もう安倍さん死んだら真逆のことをやってるということを、ここの整合性全然取れないですよね。要するにね、その結局そういう左翼が日本という社会と伝統をぶっ壊しに来てるんだという基本的な危機感を共有してなかったから、LGBT に血道を上げたり、うん、やったり、あるいはそのリニアを止めてみたりね、そういうことが日本を壊しに来る人たちなんだという意識を持ってさえいたら、うん、LGBT 理解増進法だって社会分断されてますよね。すでにこの議論をすることによって日本社会は分断され始めてる、はい、これこそが、うん、一番ダメだと言っていたのに、例えば古谷美さんとか小川栄太郎さんとかは、安倍さんは LGBT 理解増進法に反対じゃなかった、賛成していたという、賛成してたはずないんですよ、うん、成立させないために全力を尽くしていた、うん、例えば、はい、理解できないんですよね、この人たちは、はい、それは安倍さんが何から何を守ろうとしてたかを分かってなかったからなんですね。そういうことですよね。それはで、安倍さんね、分かってる人にはちゃんと言ってたんですよ、これは歴史戦なんだと、うん、これはその個別の政策じゃなくて日本を壊そうとするフランクルート学話であり毛沢東主義者であり、そういう啓蒙主義者によって日本の伝統文化を壊すさまざまな戦略なんだってことを言ってた、うん、これは古谷圭さんにも言ってました、はい、宮田智さんにはもっと言ってました、うん、でもまあ意味が分からなかったのか、分かっても最悪と仲良くしていると居心地がいいのかね、ポストが欲しいのか分かりませんけど、うん、残念ですよね、うん、まあ、古谷さんなんかもずっと保守の、まあ、いわゆる大物議員としてやってきて、前の総裁選挙でなんかも高市さんをね、推す責任者にもなったりしてるし、それから拉致問題に深く関わってる人から確かに言わせると、いや古谷さんは拉致問題について非常に熱心でいろいろやってくれたと言うんだけど、そのことそれぞれは事実でしょうが、しかしも LGBT で私こうあの手のひら返して安倍さんを裏切って旗振ったやつは私は絶対に支援しないんですよ。誰が何と言ってもダメです。これはもう、これ私自身が絶対許さないと思ってるから、でも、もう後のことは私はダメですね。人によってはいやそんなこと言わないで こんないいとこもあるんだからっていう人がいるんだけど、俺は許さない絶対に、そう思ってますよ本当に。まああとね、一周期まであとちょっとですけど、まあ我々、まあ、山内君は一生懸命いろんなことやってくれてるから、当然頑張っていただきゃいけないし、我々もまあ力不足と言いながら少しでも安倍さんの思いをね、意思をね、継ぐつもりでやっぱ頑張らなきゃいけないなとやっぱ思いますよね、やっぱりね、うん、ね、もうやっぱり意思を継ぐ、うん、浮かばれないですよ、うんうん、全く。
はい、じゃあ時間が来ましたので、これくらいにしたいと思います。すみません、最後、私のなんか、演説になっちゃって申し訳なかったけども、ただ、川方を見るのは、非常にやっぱり参考になると、ということですよね、私ね、そう思いますよね。あれも感覚的には、川方はもう大喧嘩して、山口から私、東京に戻ってきたんだけど、感覚的にそんなに間違ってないと思うんですよね。一瞬最初見たときからこいつは怪しいやつだというふうに私はもう断定してましたから、だから大喧嘩になったといきなりこいつと。で、俺の見方は間違ってなかったというのは未だに私は思ってますよ、本当に。はい、じゃあ時間が過ぎました。これくらいにしたいと思います。山口さん、どうも長時間お付き合いいただきましたありがとうございました。で、ご視聴の皆さん、どうもありがとうございました。